中海に謎のモニュメントが残されています。胸の膨らみを持つのは女性、こちらが男性。巨大な石が建てられ横一列に並んでいました。3000年以上前、イタリアの島に古代人が築いたもの。いやもう狭いです。巨大な石を使った構造物は他にも。全体が、どうなってるか全く分かりません。驚くほど緻密な技術で積み上げた迷路のような建物。サルデーニャ島は謎だらけです。The World Heritage。 イタリアの西、地中海に浮かぶサルデーニャ島はヨーロッパ屈指のリゾート地です。40年ほど前の発掘調査で驚きの発見がありました。出土したのは5000もの石のかけら。組み合わせるとなんと高さ2メートルを超える巨人像が出来上がったのです。その数は実に25体。物言わぬ巨人の瞳は一体何を見つめていたのでしょう。今日の世界遺産はサルデーニャ島に残る謎めいた石の遺跡です。今から3500年前、驚異的な技術で巨大な石を積み上げました。それは世界のどこにもない建造物。この島には謎の巨石文明があったのです。この番組はスバル、キヤノンとご覧のスポンサーの提供でお送りします。今回の舞台は地中海のほぼ中心に位置するサルデーニャ島。島で目につくのは小高い丘に立つ塔のような建物。ヌラーゲと呼ばれる不思議な石の建造物です。島内のあちこちに7000余りも残されています。中でも島の南部バルーミニ村のヌラーゲは最も規模が大きく独特な構造をしています。3500年前のもの。これが世界遺産です。謎の巨石建造物は何のために築かれたのでしょうか。一体これどうなってるんですかね。これ行き止まりだ。こっちだ。こっちですね。もうこんなに大きな石がだいたい15メートル以上、積まれています。全体が、どうなってるか全く分かりません。こっち行ってみますか。本当に見たこともないような構造になってます。まさしく迷路でした。奥に見えるのがヌラーゲの中心部です。
このヌラーゲ遺跡は複数の塔と城壁から作られた要塞のようなものですね。空から見ると巨大な塔のような建物は中央が空洞になっているのが分かります。まずはその空洞を目指すことに。塔の内部の方に来ましたが、いやもう狭いです。これ大変だ。ここからなんか下の方に降りていくみたいです。よいしょ。狭い通路を抜けると突然何もない空間が現れました。中庭です。ここが先ほど見た空洞。中央の塔を取り巻くように周りに4つの塔の跡があります。そのすべてが内部の通路でつながっていました。さらに外側には城壁が巡っています。なんとも複雑な形です。中央の塔は3階建て。かつて縦に3つの部屋が並んでいましたが、今最上階は失われています。その後増築が重ねられ、中央の塔の周りに東西南北4つの塔が加えられました。さらに周囲を7つの塔と城壁で囲ったのです。4つの塔の1つ、その中に入ってみましょう。周りに入り口がいっぱいありますが、一つのこの北側の入り口に入ってみたいと思います。中はどうなってるでしょうか。どういう構造になってるのか全く分かりません。ここもなんかクーポラ状の建物が内部にあります。大きな石がびっしり積まれていて、よくこれでこのクーポラを保ってるというか、ずっと崩れずにいるのかっていうのがちょっと不思議な気がします。塔の高さはおよそ17メートル。アーチ型の天井に向かってただ石が積み上げられているだけ。漆喰などは一切使っていません。続いて西の塔。内部の壁にはところどころに窓も開けられていました。見張りの窓か矢を放つ穴だったと考えられています。どの窓も奥に向かって狭まっていて、建築技術の高さがうかがえます。こちらが中心の塔です。入り口から部屋につながりますが、ここもやはりアーチのような構造です。部屋の左右には2つのくぼみがあり、兵士の立つ場所あるいは武器を置いていたのかもしれません。くぼみや窓、緻密な石積み技術によって3500年間も立ち続けてきたのです。
例えば上に見える窓は石の重さの偏りをうまく逃がすためのものでしょう。バランスは見事に計算し尽くされています。人間が破壊しない限り崩れないのです。中庭には井戸がありました。ヌラーゲは中心に井戸を備えています。このことからヌラーゲは戦で立てこもるための要塞、または儀式を行った場ではないかと考えられたのです。北西へ70キロ、ヌラーゲを作った人々の水への信仰を物語る遺跡が残っていました。厚い石の壁に守られた特別な井戸です。不思議な三角形の入り口から地下へ。結構急な傾斜で、下の方に降りれるようになってます。正確にきっちりと切られたブロックが、積まれています。今まで、見てきた石の、構造物にはなかった作りです。精巧にカットされた切り石を組み上げ、全く隙間がありません。まるで神殿。サルデーニャの最高傑作とも言われます。そして、水です。ここが、聖なる井戸だったと言います。冷たいですね。今もこんこんと湧き続ける水。水面に神秘的な光が差し込みます。古の人々は聖なる井戸と呼び崇めたのです。サルデーニャ島の特産品といえば、観光客が熱い視線を送る先に一風変わった品々が並んでいました。どれも皆なぜかベージュ色。カバンですか。軽いです。なんと商品はすべてコルクでできています。イタリアはワインボトルなどのコルク船生産国。その9割がサルデーニャ製です。原材料となるのはコルク菓子と呼ばれるカシの木の皮。皮を剥がせるのは樹齢25年以上の幹だけ。収穫は6月から8月の2ヶ月間と決められています。次に剥がすのは12年後です。それまでは同じ幹の皮を剥がすことはできないのです。樹皮が十分に再生するまでは決して取らない。サルデーニャの人々は森を大切にして生きてきました。ヌラーゲの秘密を解き明かそうと発掘調査が続いています。新たに発見されたのは四角い石の墓。そこから謎に満ちた巨人が現れました。この町で見つけたもの、身も心も整
えること、思いも一緒に包むこと、お辞儀一つで気持ちを通わせること、それはこの町が受け継いできた美しい約束事、私たちのお手本です。共に作る、共に生きる大和ハウスグループ。ずっと元気でいてねなんて照れくさくて言えないから、アイサイトで走ってねお父さん。スバルはその思いに最先端の安全で応えます。ニュースバルセーフティー、例えばアイサイト、すべての搭載車で最高ランク。車は人生を乗せるものだから、安心と楽しさをスバル。その瞬間を逃さない。快速オートフォーカス EOS M3 デビュー。 Make it possible with Canon。 地中海サルデーニャ島のヌラーゲ遺跡。2014年に行われた発掘調査では、四角い石の連なりが現れました。古代の墓です。島では巨人の伝説も語り継がれてきました。これはヌラーゲ時代の墓です。この石板の下に小さな穴があって、死者が一人ずつ埋葬されていました。こんな風に体を小さく丸めてね。こうした墓の周辺から伝説につながる驚きの発見がありました。石に彫られた顔。それはまさに巨人像の一部だったのです。修復作業で最も難しかったのは石像を立たせることでした。一体の像が重さ400キロもあり、背の高さは2メートルを超えていたんです。石のかけらを集めパズルのように組み合わせてみると、高さ2メートル以上の巨大な石像に、しかもそれが25体。この巨人、兵士の姿をかたどったものだと言われます。ヌラーゲが誕生した時代にこのような巨人像も作られていました。古代ギリシャで巨大な彫像が生まれる100年以上も前、島には高度な文明が栄えていたのです。サルデーニャ島には巨人が暮らしていた。そんな島の伝説は巨人像から来ているのかもしれません。巨人の墓と呼ばれる遺跡も残っていました。中央の石板は高さ4メートル近く。石板に開けられた穴から供え物を捧げたのでしょうか。正面から20メートル以上奥に続く石で作られた長い空間が遺体を収める場所でした。墓は真東を向いています。朝日を浴びて再生することを祈ったのです。
ヌラーゲからは聖堂の像も出土しています。胸元に権力の印、剣をつけているので、これは族長と考えられています。武器を手にする兵士の姿もありました。そして4本の腕と4つの目を持つ怪物。巨石を積み上げ青銅器を祀った人々。サルデーニャ島には独特のヌラーゲ文明が栄えていたのです。サルデーニャ島は羊飼いの島でもあります。春、羊の毛を刈り取るシーズン。羊飼いのアントニオさんは仲間と4人で集まり、島のある伝統を守っています。清掃して向かったのは森の奥。村のシンボル、巨石の洞窟です。3000年前から島に伝わるという歌、カントアテノーレ。男性たちはまるでヌラーゲのように円陣を組んで声を合わせます。喉を巧みに震わせるその響きはモンゴルの遊牧民の歌にも似ていました。ヌラーゲ文明はどのように生まれたのか。島にはその先駆けともいえる石の構造物がありました。あなたの大切な人を、動き出そうとする気持ちを、かけがえのないその笑顔を守りたい。ニュースバルセーフティー。それはドライブのあらゆるシーンの安全を追求するスバル独自の総合安全。車は人生を乗せるものだから、安心と楽しさをスバル。桐谷君は猫好きだ。喋れるのか。可愛いですよね。あこの表情可愛い。これもあと何枚あるのかな。1000枚ぐらいです。どれが一番可愛いですか。どれってどれも同じじゃないか。全部可愛いよ。じゃあ全部プリントします。スマホの写真を簡単プリント、スマホとプリントピクサス。可愛いですよね。可愛いです。 Make it possible with Canon。 投資ってなんだかハードルが高くって。月々1000円でできるんですよ。しかもNISAなら非課税。これなら私でも投資デビュー。三菱東京 UFJ 銀行。今何してるでしょうか。ツイッター。ブブー。貯金です。失礼しました。しかもドルで、しかもスマホで。ドゥスマート三菱東京 UFJ 銀行。イタリアのサルデーニャ島には今から5000年前すでに不思議な巨石構造物がありました。地中海になぜ巨大なピラミッドが築かれたのでしょうか。見てください。中には倒れている石もありましたが、これは大地に建てられた石、メンヒルと呼ばれるものです。メンヒルは聖なる場所に建てられた石のモニュメント。最大で高さ2メートルの石が一列に並んでいます。それは人間の姿をかたどり、また
太陽への信仰を表していると言われます。こうした巨石を突き立てた遺跡はイギリスやフランスなどに数多く見られます。イギリスのストーンヘンジはサルデーニャ島のメンヒルとほぼ同じ時代に作られました。やはり太陽の動きに合わせて石が配置されたと考えられています。サルデーニャ島ではヌラーゲが生まれる前、巨大なピラミッドも作られました。奥行きは70メートル以上、長いスロープを持つ階段状のピラミッド。ヨーロッパではただ一つ、この島以外にありません。しかし遠く離れたアジアによく似た形の神殿があるのです。メソポタミア文明の神殿ジッグラト。それは長いスロープを備え日干しレンガで作られました。サルデーニャのピラミッドは石造りですが形はそっくりです。この高度な建築技術はアジアから5000年前に伝わったのかもしれません。スロープ脇に立つメンヒル。地中海を渡りこの島でさまざまな文化が混ざり合いました。私はこの謎のピラミッドがサルデーニャの人々の手で作られたものだと信じています。今後も調査を続けていきますよ。未だ解き明かされていないヌラーゲ文明の謎。バルーミニ村のヌラーゲは風雨に耐え驚きの技術で今も立ち続けています。ここサルデーニャ島には実に7000ものヌラーゲを生んだ不思議な文明があったのです。アフリカの轟音とどろく水煙。激しい水の流れは大地に新しい滝を生み出しました。次回はビクトリアの滝。番組のさまざまな情報を紹介している公式ホームページ、撮影秘話がいっぱいの Facebook、Twitter をぜひご覧ください。この番組はキヤノン、スバルとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。ローマ法王に米を食べさせたスーパー公務員の次なる一手。ラジ